今回は形成外科専攻医でマイクロは自己練習をちょっとした程度っていうまるちゃんに来てもらったので文語を見ながら解説していきたいと思います。あとちょっと拡張するの忘れてたんですけど、あ、これ鶏もも肉の動脈ですけども、まあ、ちょっとこう摂取の入れ方が困ってるんですけど、僕の場合だとこうやって両手を使って、まあ、針先をちょっとかすめるような形で引っ掛けるとうまく拡張することができます。でこのカウンターをかけるのがちょっとまだうまくいってないんですけど、刺したり抜いたりっていうのが、まあ、ちょっとたどたどしい感じになってますね。僕がやってるとこですけど、まあ、しっかりカウンターをかけて抜くときも両手で抜く、まあ、両手を使うっていうことを意識するといいと思います。で左側縫うときですけど、まあ、針の角度が全く変わってなくてこう角度がつけられてないっていうことが問題かと思うんですけど、ここを縫うときは僕は針器を半周回した状態で針を上に回してやっています。針を抜くときも、まあ、両手で抜くっていうことを意識しないと抜けないんですけど、まあ、僕がやってるところですけど、こう針器を股を使って抜くという感じになってます。で糸の結び方、まあ、これも慣れなんですけど、まあ、どの辺を持つかとかどんな慣れるポイントがあるかとは思うんですけど、まあ、どっち向きに回したかっていうのは分からなくなることが、まあ、結構あるんですね。まあ、最悪どっちでもいいですけど、まあ、順目になるべくなるように男結びになるようにっていうのを意識してやります。僕の場合だとまず最初は、摂取が下から来るように当ててクロスするんですけど、この場合だと右手が奥になります。反対にすることもあるんですけど、まあ、もちろん反対側から結ぶと摂取が上から来ると右手が手前に来るようになります。ちょっと周りの状況によって使い分けています。で手前側縫う時ですけど、ここも拡張してなかったのでちょっと潰れちゃってて展開が甘くなってます。あとここ縫う時ですけど、ちょっと前壁寄りになりがちなんですね。それやっぱ展開の仕方が悪くてそうなりがちです。この展開ですけど、左手の摂取をまずはこの縦方向、前後方向に広げて、それをグイッと起こしてくるんですね。すると180度の位置がちょうどいい位置に来ます。で左側の展開もちょっとこう引っ張っちゃうと内腔が潰れちゃって、まあ、そこに無理やり針を入れるような形になっちゃうんですね。やはり内腔を安全に刺すっていうのがすごく大事なので、こういう操作はしちゃいけないと思います。ここは軽く端っこをめくり上げるような形にすると、ここが広がるんですね。そこに針を通すというふうにすれば余計なものを引っ掛けることはないと思います。で前壁の真ん中を縫ってるんですけど、まあ、ちょっとこう針が斜めになってんですよね。それを針の角度でなんとかごまかしてるっていう感じになるんですけど、まあ、針の持ち方は垂直に持って やってほしいですね。で左側縫う時も左手を持つ位置が悪いんですけど、刺したいところを持っちゃうと刺せないんですよね。なのでちょっとずらした位置を持つようにしています。僕がやってるところですけど、こう斜めに刺さずに真横に向きで刺してくださいっていうふうに説明しながらやってるんですけど、こっちもですね、真ん中を持たずにちょっと横を持つとスムーズに刺すことができます。で右上を縫うとこですけど、まあ、ここ実際どこ刺すかっていうのが見えないんですよね。そういう時にはちょっと手前に引くとこの奥の糸が見えるので、この真ん中を縫えばいいっていうのがはっきり分かります。でそうするとうまくカウンターかけられないんですけど、摂取点当てるようにすればカウンターかかります。
で左から縫う時ですけど、ここも角度が左上がりになってて、まあちょっと難しく感じるんですけど、この針の向きを変えることでどうにかしようとすると針が回らないので角度がつけづらいですね。なので針の持ち方を変えずに、もう地震器の角度ごと変えてしまうとうまく縫うことができますので、まあ針の角度でどうにかしようとしちゃダメですね。ここも展開が悪くて、やや前壁寄りに縫ってしまっているかなと思います。まあ、僕がやってるところですけど、さっき言ったようにちょっとクイッと手前に起こしてくれば感覚がはっきりわかるので、まあ、こういう展開が大事ですね。で左下縫うときもやっぱ針の角度が変えられてないので、ちょっとバイトがでかくなってますね。展開するときは真ん中の端っこあたりを持って展開して真ん中に刺すんですけど、しっかり右手の角度、針の角度もつけて刺すことで狙った位置通りに刺すことができます。でこうやって結札がやっぱ慣れてないと時間がかかってしまうんですね。なので時間短縮には結札の練習っていうのは大事です。でこの結び目の作る向きなんですけど、ちょっとこう上の方から作ってしまってて、こうなると外側にたわみが出てそこから漏れるってことが考えられるので、こうやってこう上の方から結び目を作るんじゃなくて、壁に垂直に結び目を作るっていう意識が大事になってきます。で結局40分ぐらいで縫えたんですけど、まあ、結構いい感じで縫えてて、まあ、漏れもなくできました。まあ、上出来じゃないかなと思います。まあ、こうやって初心者の吻合を見てみると、切糸とか地震器、針の角度が全然扱えてないっていうのがあるので、その辺を自在にできるようにするといいかなと思います。時間的にはやっぱり結札を短縮するのが大事だと思うので、その辺は慣れかなと思いますので、まあ、いっぱい練習して15分で縫えるぐらいを目指したらいいかなと思います。ご視聴ありがとうございました。